松小屋根の御事は天津の離島をあげたも、雨の鵜詰の御事は手にちまぎの保護を持って万座荻を従えば、諸神無は縫わびをたぎ、楽器を揃えて神楽の調べを奏し奉る。この時たちまち神の猪狩を研ぎ奉れ。今度を少し散らかせたまえば、八百万の神田津力を得て、おもしろすおもしろすど野田もにより、長沼田津柄を飲みごど、この時より天正大神と称し奉らん。
Thank you.